2015年6月の24日、残すところあと今日1日ということですが、昨日は残念ながら明日にはこのカメラを持っていくのを忘れて、頭の中の心の中に、そのいろんな思いを、秘めました。そして山田長政がいた日本人町にも、資料館ですけども、そこにも行きました。でも会談は素晴らしい。やはりあの、なんて言うんですかね、あれが本当にそのままの状態の時に、訪れた人たちっていうのは、まさに仏教都市、黄金の都市というそんなイメージを持ってたんじゃないかと思います。そして山田長政の遍歴をこう見てみると、なんかあのちょっと哀れさを感じましたけれども、やはり時の権力者の、そういった思いと合わなかった場合の、まあ、末路というのもなんか寂しさを感じましたね。ということで、そのまま帰ってですね、昨日はその後、江戸さんと二人で行動をしてですね、帰る時にもなんとなくあの地下鉄の乗り換えを、地下鉄じゃないわ、上を走る、まあ、何ですかね、BTS、乗ったんですがなんとなく無事にホテルまで帰ることができました。それで大きな自信を得たわけですが、これ空港までと思ったんだけれども、残念ながらエレベーターがね、完備されてないというか、どっか探せばあるのかも分かりませんが、いずれにしてもでかい重たい荷物を持っているので、それは断念してタクシーで帰ろうという。で、我々は今日、今8時過ぎですけれども、これから、観光というか、タクシー先発ぐらいでしょっと、みんなそういったらホテルもね、うん、行きます。タクシーじゃなくてホテルも、